このお家が病院じゃない人たちは医者になるとどうなるかっていうと、美容の道に行くと思いますね。やっぱり美容医療の道に進んだ方が、ちょっと楽して稼げちゃうんですよね。美容のお医者さんが増えちゃうんじゃないかなって僕はね、思いますね。